全く意味わかんないんだけど。こんにちは、シロです。ドヤ顔クエスト今日もやっていきます。なんかドヤ顔っていうよりも顎ひげが3本だけで、それを全部むしり取りたくなるような顔してますね。スタート。めっちゃ笑った。1からやります。焦点か何か、こいつ好き、怒ってる人好き、なんか可愛いなって思う。まんまいるも好き。こいつバードガットにいそう。こいつ、あー、おひら様だ。トドみたいで好き。こいつ先端恐怖症のワイにとってはちょっとここら辺が気になる。こいつ、変。こいつから。あ、ここ押すんじゃない？おお！なんで嫌がってるの？どういうこと？どういうこと？拗ねてんの？スーパードゥーパー！こいつ、多分あれだよね。クラブの前に立ってるから、ガードマンだよね。これなんや？この、未知の生き物。変じゃない？ほらー、できたー。ビップな顔ってなんや。シロポッポがなんか言ってるからお話聞かないと拗ねちゃう。寝てる。みんなで見よう。え、雲がやってきて月を見れなくなった。こいつ起きた状況で見るか。こいつはクリック使わない。とりあえず2時でもらう。多分。おおおお。ダメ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 。うわー、楽しそう。ここを切ると落ちてくれないから、こっち切んなきゃだよね。なんで人を落としちゃいけないの？あ、両方切れた。なんかまた押すのかな。お、なんか今押せた。違うか。絶対ここか。あ、青毛が見えてたってことかな。めちゃ寝るやん、お前。顎外れそう。めっちゃ面白い。これなんか釣れ、正解。何が正解だったんですかね。どれが、誰が正解だったんだ。あ、全部正解だったのかな。わかんない。なんか、ジョジョの鉄塔界ができちゃう、頭の中に。たまたま話すの忘れて動かしたら、めっちゃ鉄塔低くなって、びっくり。すごい頭の体操になる。残ったー。え、なんでダメなの。あ、もう一回やれってこと。なんでダメなの。
何が正解なんやろ。あ、こいつと同じ顔なんてでもいなかったよね。どういうことなんだろう。絶対リスタートレベルあったけど、ゲームオーバーじゃないからまだあるんだろうなって思ったんですよね。かわいい。そうでしょ。虫歯があるから虫歯つっついていじめたら弱るかなって思った。だろうな。虫歯、虫歯じゃなかった。え、全然クリックできない。あれ、どうやったんだっけ。え、うわぁ、何々、シライルカゴだ。うわぁ、なんかこれ見たことあるのって思ったら、ゼルダのブレス・オブ・ワイルドの小屋っぽいんだ。どうするんだろう。熱くして動けるようにして動いてもらう。違う。あ、小屋の中入っちゃえば。あ、入れたー。マニュアル。なんかさ、絶対さ、裏でさ、されるでしょ。え？マニュアルってこういうこと？めっちゃ強いやん。鳥が、シラポポが先にされた。あー、3回これ押したらダメだった。あ、これ安楽椅子って言うんですよね。シロちゃんは安楽のエキスパートだ。